はい、皆さんこんにちは、ワンダルメルフィッシュです。信長の野望創造戦国立志伝の、上杉則政でのプレイ続きをやっていきましょう。前回最後ですね、宿敵謙信、これを滅ぼすことに成功して、今川がただその長尾領に同時に侵攻してきて、領地の取り合いになっていますというところまでお届けしたと思います。その後少しだけ、進めさせていただいていまして、今川領をだいぶ侵食してます。で、今回はですね、その今川の、総攻めをするというところと、あとはですね、足利将軍家、こちらの倒幕に入っていきたいなと思っていますので、今回もぜひぜひ最後までお付き合いいただければと思います。では早速始めていきます。もうすでにですね、いろんな拠点に武将を派遣していて、この尾張一帯を蹂躙中というところなんですが、これをね引き続きやっていきましょう。で、すでに将軍家とも一戦交えていますので、もう倒幕以外の道はないというところですね。報告いたす。ですので、まずは目下の敵である今川を潰してしまおうというところですね。で、今川潰しで必要になってくるのが残りの城がいくつあるかっていう情報なんですが、今川の城が残り亀山、名古屋、清須、小谷に郡上八幡、残すところこれだけですね、5つで、すでに部隊を派遣しているので、今派遣している部隊で、始末はつくかなとは思いますので、まだ兵を派遣していないところですね。亀山あたりに部隊を派遣していきましょう。あとは松ヶ島をちょっと見逃してましたね。なので6つかな、残りの城の数が。ただいずれにしてももう今川自体は風前のともしびっていうところですね。で、一条谷を取ったということは、なるほど、北の方では越前に侵攻してますね、すでに。まあ、もう最初の目論見はですね、越後の長尾、謙信ですね、侵食しつつ、越後、越中、加賀、それから越前に流れ込んで北近江から京都に侵入するっていう作戦だったんで、まあもともとこっちのルートもね、北側のルートも、想定していたルートではあるんですが、現在は尾張を侵攻しているので、尾張からね、京都に入っていくっていう、信長が辿ったルートも開拓中ですね。どちらが先にたどり着くかっていうのは、各々の軍団に、軍団の力によるところでもあるんですよね。もう軍団にほぼほぼ任せているっていうのが実情ではあるので、もう則政自身がね、ガチャガチャ動くっていうことはあんまりしていません。どうしても必要な時に決戦兵力として、出すっていうことは、たまにはあるんですよね。にしても、たまにこの、ルートが長すぎますって言ってくるこの、これは何なんでしょうね。バグなのかバグじゃないのか。決してルートは長くないんですが。じゃあ志村には一回帰ってもらいましょう。兵力に困ってないから、行きたくないっていうやつは無理やり行かせない。こいつもかい。何なんでしょうね。原田宗次も来てくれない。城へ戻る。にゃあ、こいつもか。そしたら一旦騎乗させて、各軍団から出陣をさせましょう。敵将、捕らえました。お味方が捕らえられました。大浦森信が交戦中に敵の捕虜。これは長島城で手こずってるんだな、きっと。長島城に名古屋城を落とした部隊、鳴海城を落とした部隊を派遣していきましょう。最上義明とかも出るので、十分に落とせるかなというところですね。で、ここは兵力不足になってるな。
キオスが今見たら長老が来ていたので、ここは狩らせましょう。敵を追い詰めます。長島城が意外と手こずってる感じですね。ここは足利将軍家ともうすでに戦闘、合戦、戦争状態になってますので、このやっぱり1580年代ぐらいに突入してくると武将も結構寿命でね死んでいってしまいますよね。で亀山を攻めていて、北畠家が今側に肩入れしてる感じですね。そしたら郡上八幡に向けて出陣させましょう。出るぞ、みんな遅れるな。これがね、出てくれるかどうかっていうのでちょっと面倒くささも変わってくるんですけど、出てくれないと自分で一つ一つ城を選んで帰還したね。帰還するんですよ、出てくれないっていうね。ただもう残りの部隊の数多くないので、出陣する、部隊の数じゃないですね、敵の城の数多くないので、まあ、3万4万の部隊を派遣すればサクッと落とせるかなという感じですね。敵将捕らえました。よし、長島亀山続けて城を落としましたね。敵将捕獲した。敵将仕留めた。まあ、もうすでに倒幕に入ってますからね。御所を抑えることができれば、まあ、ほぼほぼ間違いなく総武事例は出せるのかなと思いますんで、そしたら治療として与えていきましょう。やっぱね、最上義明クラスになってくると戦闘力がかなり高いので、ガシガシ削ってくれますね、敵を。さあ、もう今川風前の灯火、キヨスも落として、我に撃てぬ敵なし。敵将捕らえたり。そしたら最後に残るこの松ヶ島を攻めましょう。松ヶ島も今いる部隊で十分に倒せるんじゃないかなと思いますので、まずは松ヶ島に兵を送っていきましょう。ただ足利と北畠の援助を受ける可能性があるので、そこだけね見極めながら追加で派兵をするなりなんなりしていきましょう。我が戦お見せしましょう。まずはともあれ御所を抑える、そこですよね。表情を始めましょう。報告いたす。御所に攻め上る一番の最短ルートは、なるほど、鎌場城を取って観音寺を通って観音寺かを通って二条御所が一番いいかなということで、鎌場城を取りに行きましょう。承知いたしました。かしこまりました。観音
寺ですね。いつも観音寺か観音寺か毎回教えてもらうんですけど、どっちだっけなってなっちゃうんですが、観音寺ですね。さあ、では観音寺と鎌場城、ここを襲いちゃいましょう。ここを取れれば御所への道が一気に開けますね。そしたら今川の郡上八幡を落として、あと小谷だけかな。小谷と敵将捕獲した。残っているのが松ヶ島と小谷、この2つですね。かしこまりました。この2つを抑えれば今川滅びるので、徳川の優秀な家臣団がまるっと入ってきますね。で、おそらくですね、土地柄今川がご命令を斉藤を食い、先月の終始です。報告いたす。斉藤は織田を食っていたはずなので、今川に織田の家臣もいるんじゃないかなと思うんですよね。そうなると優秀な家臣団がさらに手に入るっていうね。包囲します。そういう状態に持ってきれば天下が見えてきますね。出陣するぞ。出るぞ。我が戦お見せしましょう。出陣します。この感じがやっぱりなかなか手こずりそうな感じだな。出陣する。出陣するぞ。腕が鳴るぜ。出陣する。出陣するぞ。我が策、戦場を制す。出陣するぞ。みんな遅れるな。出陣するぞ。出陣します。出るとするか。出陣する。大激戦になってますが、松ヶ島を押さえた。我らに撃てぬ敵はありません。安田作兵衛が近々捕獲に成功系ね。捕獲されたではなく捕獲に成功した系、まあそれは全然ウェルカムですね。長くないと思うんだけどな、ルート長いよって言ってくるんですけど、さては攻めたくないな戸沢くんは。じゃあ帰っていいよ。一旦この辺の部隊も非常させましょう。非常します。今金ヶ崎と小谷を同時に攻めていて、門を破るのです。観音寺から部隊を一時引き上げている状態ですね。表情を始めましょう。報告いたす。観音寺はやっぱり硬いのかな。ここもすごいことになってるな。こいつ、我らの勝ちだ。ちょっとここは大合戦で仕留めに行きましょう。進め。7万対5万。敵の総大将はまだで、乗政が出てきてんの聞いてないし、乗政が出てきてるなんて話。総大将乗政、まあ、ここは普通に攻めてもらって勝てるんじゃないかなとは思うんですが、もうみんなが先鋒を打つんでじっくり見る感じじゃないですね。戦局も見る余裕がないっていうね、こんだけ舞台が揃ってると。さあ範政もちょっと前へと押し出しましょう。かなり芳しくなさそうな感じですからね。続きなさい。続け、これが戦の作法よ。
却する。さあ、ちょっと落ち着いてきたので、ここからしっかりと采配を振っていきましょう。続きなさい。まず池田隊をここにぶつけ、水谷には側面から当たっていきましょう。かしこまりました。承知いたしました。承知いたしました。で、乗政はちょっと下げましょう。承知いたしました。続きなさい。行くぞ。我が策、貴様に見切れるか。自身も戦闘状態に入ってしまったので、ちょっと下がりましょう。攻め見切れまい。参ります。乗政がやられるとこれまでになってしまうので、乗政がやられないように下がりながら味方の後ろへと隠れるような動きで逃れていきましょう。参ります。決着をつけるとしよう。この部隊が乗政の本陣に肉薄してきてますからね。承知いたしました。お任せください。承知いたしました。ここは捕らえろ。これで決める。引くぞ。引け。我らが攻めに耐えきれるか。我が策、貴様に見切れるか。ここはだいぶ兵を消耗したけど、我が隊も撃破したので、大合戦自体には勝利ですね。これで周りの敵を一掃できたはずだ。で、カマバージョンを取って、観音寺へと兵を進めていきましょう。松ヶ島に駐留させている必要はないので、音羽城に兵を進めます。表情を始めましょう。報告いたす。乗政の戦闘力だとちょっと合戦になるとドキドキしちゃいますね。で、小谷城を攻めてるのは、ここはもう強行で落としてもらいましょう。城は皆遅れるな。戻ります。で、観音寺が落とせれば御所に一気に攻め上れるはずですね。石尾谷を滅ぼした取ったので、今川を取りましたね。で、ここで、幕府を開くための条件の話が出てきます。あと5つほど領国を広げて30以上の国を支配すれば天下に降臨可能ということですね。じゃあ残りもガシガシ攻めていきましょう。ここは今川家臣に取り込むっていうのはイコール伊達、織田に加えて徳川家臣もね、手に入れるに等しいですからね。かしこまりました。攻めてるし、お味方が捕獲されました。このまま
一気に攻め上りましょう。で軍団の方に出してる指示は切り取り自由にしてますので、もうどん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 切り取っては攻める、切り取っては攻めるを繰り返してくれるので、もうここまで来ると本当に信長の野望も見てるだけゲームにはなってきちゃいますけど、まあ、ただここに至るまでの苦労を考えれば、この見てるだけ状態っていうのもなかなかね、あの壮観な眺めというか気持ちはいいですよね。ここは貴様らの地獄よ、出陣します。観音寺も取ってくれたか。観音寺を取ったら、じゃあいよいよ豪商に攻め上りましょう。ただ豪商に攻め上るっていうのもね、ちょっと怖い気もするんですが、一当たりかけてみましょう。本当にあの苦労してた頃が懐かしいですよね。朝廷にせこせこ頭を下げ、かしこまりました、家宝を買い、表情を始めましょう。家宝を食ったのにいきなり戦闘を仕掛けられるとかね、ありましたけどね。御所はそう簡単には取らせてくれないかな。まあ、あと機内のいくつかの国を取り、御所を抑えれば開幕可能っていう状態になりますね。でここで、まあ、全部は見ませんが、今川のね、家臣団をまるっと召し抱えます。で今川の家臣団は前線へと送っていきましょう。優秀な武将ばかり集まってますからね。寝るとするか、貴様へ参る。敵将討ち取った。この武勇天下に示す。敵将捕獲したぞ。このままさらに進めていきましょう。ご命令を報告いたす。先月の終始です。でそうなると与力として派遣していきましょう。最前線に成田海姫とかにもいましたけどね。乱丸、この辺りはもう完全に信長の家臣、家康の家臣あたりが混在してる感じですね。だ信孝、清正とかもいますね。福島正則、勝家、信忠とかもいますね。小六とかもいるし、雪村とかもいますよね。高梨内輝もいたし、もうオールスター級が揃ってきてますよね、こちらには。ただあの足利は義輝健在なので、義輝とねまともに合戦で戦うと奥義一戦に食らって混乱するっていうねパターンで何度も痛い目見てるんですが、ただこれだけ、ああ馬場信春がここで散ったか。馬場信春だいぶねあの活躍してくれたんですよね。武田の求心を得た中で、まあ、トップクラスの能力持ってましたからね。ご命令を報告いたす。馬場信春はかの有名な長篠の戦い、織田徳川連合軍が武田勝頼を破った戦いでね、
しんがりを、まあ、申し出て討ち死にするわけですが、力を合わせ戦い抜くのだ。敵将捕獲した。出陣します。出るとするか。ご命令を報告いたす。報告いたす。このまま一気に御所まで攻め上ってもらいましょう。私にお任せあれ。まああとはですね、まあ、攻略の方は軍団の方に任せて、まあ、ちょっと海外旅行の話ですね、もうあの今週末に旅行に行きますので、まあ、準備の方はですね着々と進めていっています。で日本、まあ、あの東京の方はすでに激寒の状態になっていると思うんですけど、バンコクの方は逆にすごい暑いらしいので、まあね、その気温差にやられないようにしつつ、かつやっぱり南国の雰囲気を楽しみたいなと思って、でバンコク、まあ、パタヤとかでもそうなんですが、でのスタイルはですね基本短パンを履いてます。短パンといってもあの桃上とかじゃないですよ、あの膝上ぐらいまでの短パンなんですけど、それにあの上着は基本的に僕はあのどうでもいいと思うんですけど、半袖はあまり着ないので、まあ、長袖のシャツを、まあ、着ているっていう感じですね。で、まあ、お国柄なのかどうなんでしょう、お店の中とかが、ね、とにかく寒いんですよ。外はめちゃくちゃ暑いんですが、レストランとか、ね、お店の中はとにかく寒いので、まあ、逆にその長袖を着ていっていても全く苦にならない感じですね。むしろ長袖があった方がいいんじゃないかぐらいな、それくらい常夏の国なんで、ね、常夏気分を味わっていきたいなと思います。で、あと前回はですね、あのタイのホテルで昼間暇なんで収録をしてですね、まあ、ちょっとそこで下世話の話なんかもいくつかしてしまったことによってですね、視聴者の方からそれってどうなのみたいな、ご指摘のですねコメントをいただくことになってしまいましたので、まあ、ちょっとねそっち系の話はあまり、実況の中ではしないでおこうかなと思いますけども、とはいえ前回ちょうど夜遊びというか、その夜遊びって言っちゃいましたけど、その遊びに行くタイミングでことごとく雨に降られてしまって、まあ街の様子をね皆さんにちょっとご紹介できなかったというのがありますので、今回こそなんとか街のね様子とかをご紹介できればいいかなと思ってます。で、まあ、ちょっとそっち系の話はツイッターとかの方でねメインで展開していこうかなと思いますので、もし興味ある方いらっしゃれば、動画の説明欄にツイッターへのリンクとかも貼ってありますので、ぜひぜひツイッターの方もたまに覗いていただければいいかなと思ってます。で、あとはですね、タイガールバンコクでは LINE が使えるんで、まあ主に LINE でやり取りをしているんですけども、上海とか中国行くとね LINE が使えなかったりとかっていうのがあるので、まあこれから興味があって行くよっていう方がいれば、まあ、LINE はね入れておいて、まあほとんどの日本の方だと入れてる方が多いんじゃないかなと思うんですが、まあ、LINE はバリバリ使えるんで、まあ、LINE はね使って女の子とコンタクト取るのがいいんじゃないかなと思います。表情を始めましょう。報告いたす。先月の収支です。さあそんな話をしていると、もう今御所に攻め入ってますね。出陣します。ご命令を報告いたす。先月の収支です。どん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 、もうこの辺りは各軍団に攻略を任せて、松島を取り、弓木も取り、これで30以上の国を支配しましたね。あとは足利家を滅亡させ、さらに二条御所を取ればいいという感じか。報告いたす。報告いたす。
はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。